言われた通りに行けばいやこれでつかなかったらそうだよね問題ありますけどいいね。なんか違うような気がする。およそ400メートル先、左方向です。完全に迷ってんだけど。なんか違う気がする。人気がなさすぎ。これね。先に輪っか作ってもらって。投げられるの？これは投げる。あ、このリールね。リールっていうか竿も。あ、竿もね。はい。ネオなんで一応。了解。これちょっと引っ張ってあげれば。これで爆鳥間違いないじゃん。違う？釣れたらいいです。釣れたらいいよね。あ、チーって思って。ワニ口クリップ。めちゃめちゃ風強いね。釣れたの？貝？あ、これ。あ、そうそうそう、パシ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 。あ、鍵外れちゃいました。外れた？いや持つよ。釣れてるかと思ってたよ。食えんの？食えない。え？あ、そうだ。
引っかかっちゃいましたか。あらら。粘って外すしかないじゃないですか。どうですか。当たりが見えない。海鮮中、お、すごいな。2900円。お、いいしらすとね。あ、閖上ってしらすだっけ。そうかそうか。これとこれで1100円は結構安いよね。いいんでねえか。そうだよね。そうだよね。これ普通の丼だよね。キラキラウニ丼とは違うぞ。ちっちゃい。あ、こんなこと言っちゃいけない。